さあみんな週末楽しんでるかい？楽しんでますか？よっしゃー、素敵な日曜日にしていこう。初夏って感じですけども、タトロさんの曲はね、もう僕らをね、海に連れてってくるからね、そういうね、海岸線走るような感じで、今日はね、ドライブ気分で僕らのニューライブルームのサウンドを楽しんでください。よろしくお願いします。おきに。
でね、片口先生のね、素晴らしい仕切りのもと、やっぱ教育者のイベントは違うね。朝礼やったからね、朝礼、うん、で今日の決意、心構えをちょっと発表せみたいな、そんな時間があったりね、うん、もうきっちりしてますよ、このイベント二日酔いしますけどね、片口先生ね、ということで、今日本当に素晴らしいバンドをね、たくさん出ますんでね、最後まで楽しんで帰ってくださいね。ほんま今日お得ですよ、ほんまに。ガーンね、本当に素晴らしいバンドが目白押しなんで、本当にお世辞抜きで、はい、はい、楽しんでいってくださいということですが、まあこうやってね、楽しく音楽できるのもね、まあ、この国が、まあ、結構平和な方やからね、なんですけども、やっぱり地球の、ね、裏側でちょっとね、揉めていたり紛争があったりとか、まあ、日本の、ね、ある部分ではね、いろいろ苦労されている、ね、地震があったりとかいうことで、我々こうやって音楽できるのは本当にありがたいなということで、本当に感謝したいなと思ってます、ね、本当に嬉しいですね、音楽できるって、音楽聴けるっていかがですか。この当たり前のことにね、本当にね、ありがとうって言いたいんですけども、ちょっとメッセージ色の強いですね、曲を一曲聴いてください、戦争の歌、ウォーソングっていう達郎さんの曲がありますので、お願いします。ウォーソング、悲しみの声に応える術もなく、
ニューラルグループは山下達郎様の曲だけでなく奥様の竹内まりやの曲もやっております。実は失礼いたしました受けてますね、えらいこと。でですね、次は竹内まりやさんのバラードでしっとりした曲を1曲お聴きいただきたいと思います。駅
オンボーカルマミちゃん、はい、お願いします。ね、よかったです ね、大人の歌やね。あの、ね、人生やり直せるんよって感じやね。ね、大人の歌でしたね。もう旗で聴いてたらあれやね、ドキドキするね、自分のバンドの演奏ね。すごいよかったですね。竹内まりやさんで駅でした。はい、はい、ちょっと告知がありましてですね、実はドラムのね、ドラムオンドラムの長谷川チューン、拍手お願いします。はい、彼ね、人材のね、イベントのね、あのイベントでよくあのキャンペーンガールとかね、お姉ちゃんでしょ、ああいうお姉ちゃんをね束ねてこう派遣してる仕事してるんですけど、で彼があのサポートしてるね、菊池優ちゃんっていうね、あのレースクイーンがおって、ぜひね彼女を応援してほしいんですよ。いいかな、応援してくれる。うん、可愛い子よ。今日来てないの？来てないから。あ、今日名古屋で忙しいな。うん、ちょっとね、応援の仕方をね、ちょっと説明してもらうから。あ、はい、いうことで、はい、どういう人？どういう人？すいません、ちょっともう本当こういう場を借りて大変恐縮なんですが、今言いましたその菊池優が、今年、日本レースクイーン大賞、今これノミネートされてます、新人賞をノミネートされてます。で、ちょっと皆さんにね、本当あの携帯スマホとかじゃないとエントリーできないんですけど、ちょっと1票あのお願いしたくてですね、一応今回のこのイベント、Facebook ページが確かあったと思うんですが、そこに僕いますんで、僕から入ってもらったら、あのちょっとその記事を上げてるんで、URL をクリックしてもらったらちょっとそこのホームページ行けますんで、ちょっとすみません皆さん、本当に一票お願いしたいんです。実は毎日しなきゃいけないっていうね、めんどくさい、非常にめんどくさいんですけども、ちょっと本当にお願いしたいと思いますので、ぜひぜひよろしくお願いします。はい、ありがとうございました。菊池優です、よろしくお願いします。今の人菊池優ちゃうね、今の人長谷川さんな。菊池優って女の子がいましてね、ぜひ皆さん応援してあげたいと思うんですけどもね。はい、ということで、あとメンバー告知ないですか？大丈夫？なに？解散？私事で非常に恐縮なんですけど、あの本番が終わったらですね、実家から連絡があって、ちょっと急に実家に戻ることになりました。あの打ち上げには戻ってこれると思います。あの、うん、嫁さんとですね、荷物は置いていきますので、あの嫁に絡んでやってください。よろしくお願いします。人事用意と会話ですね。はいはいはい、はい、リーダー照道シエル、はい、リーダーです。ありがとうございます。ね、で辰野さんの曲で、続けてあと3曲ほど、ね、やっていきたいと思うんですけども、辰野さんの曲っていうのはね、ほんまパワーをくれましてね、若い時にこう聴くわけですよね。よう思ったら、今考えたらね、おんぼろの中古車でね、ようあれドライブとかナンパとかしたなと思ってね、恥ずかしく今振り返ると思うんですけども、でもね、そうだ、中古車でドライブしてもいいんだよっていうね、勇気をくれたのがね、辰野さんの曲なんですよね。なんかね、気分がね、高揚してね、ちょっとボンボンになったような気分でね、ドライブできた、そういうパワーをくれた僕にとってはね、あの山下達郎の曲ってそういう感じなんですけどね、ナンパしてもいいんだよってね、そういう勇気をくれる、いいんだよって感じですね。よしたよ僕、もう夏は夏団といえばナンパでしたよね。まあ恥ずかしいですけどね、ようね立ち直りましたね、更生しました。はい、ということで、あとまずナンパの詳しいやり方を知りたい方は、あの片口先生に聞いてくださいね。はい、詳しいやり方はね、How to はね、聞いてくださいよ。はい、ということでね、辰野の曲あと3曲ほど行くけど、持って行ってくれるかい、持って行ってくれるかい、手拍子打ってくれるかい。
Yeah.
なんか皆さんの目があったかいんで、もう一曲いいですか？止まんねえですか？OK。全然予定してなかったんですけど、では最後にニューラルグループを今日はどうです楽しんでもらいましたでしょうか？大丈夫ですか？はい、ありがとうございます。またライブやりますんで見に来てください。でね、イベントは今僕らトップバッターなんで、これからどんどんいいバンドがね出演しますんでね、最後まで楽しんで帰ってください。ありがとう。では本当に最後に、愛を込めましてですね、田所さんの英語の曲なんですけども、歌いたいと思います。ないか。聴いてください。 Your eyes します。